เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไหนมันทันอีนี่เด้ออีทั้งหน้านี่後ろから戻ってるので、立ったら回る右をして、後ろからダンスの一番後ろから帰ります。いいですか？広瀬先生、三島先生はそのままいられないからね。